最初はあの四角ボタンを連打することで、はい、あのコンボがつながるあ、じゃあここからまずは四角ボタンを。おお、ガードしました。ガードしてる。あ、ガード1がガードです。おお、すげえ溜まってる。どうする。おお、急に。おい、おい、おい、すごい。鉄砲だ。鉄砲。え、こんな飛べるの。超人。超人ですか。すげえ。おっと、サイバリオも超人。避けなかった。L1 でダッシュです。強い。で R2 を押しながら両手四角三角まるで必殺技です。おお。え、おお。これこれ。普通ですね。はい。ちょっと壊れました。お、え、いや、これバズーカ。おお、すげえ。バズーカも。ちょっと待って、実質神谷明城みたいになってます。いや、もうマジでマグナム撃ってくるんですけど。おお。今ケンシロウ。ケンシロウに。変わりました。変わりました、ね。すみません、声が一緒なんですね。いや、声はちょっと。逆です。おお、もう一回。お、今のあの高速カウンターという、はい、あの高等テクニック。おお、あの当て、攻撃当たる瞬間にあの四角ボタンを押すと返せるんですね。おお。ごはねー。よーっしゃい。いやいや待ってませんから。すげえ。やば。ちょっと待って。やば。ピストル最強っすね。今ちょうどあまだ。ガールはあの砂の。お。ちょっと待ってくれ。ちょっと。ガールを一発で。うん、おあ今のはあのタイミングよくあのガードボタンを押すとああいうふうにシュッて切れるんです、ね、すげえ。なのでそういうあの駆け引きを楽しめる。こういうふうにですね、どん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 キャラクター切り替えるので、あの共演攻撃を楽しめる。あ、かかしが検証に。あ、いや、ちょっと待って、やべえ。おお、来た。車に乗って、なぜかドラム缶が、なぜかドラム缶が現れ、で、爆発でこう。おお、いうこと。やばいやばいやばい。嘘。ちょっと、なぜかドラム缶が、あのたまたまジョン・クロミンすごい。おお、あ、やばい。結構いい年なのに。そうです、今のはあのサポートコース。サポートね。やべやべ。そうです、今あの緊急回避、あの攻撃を受けてる時に L1 を押すとすぐ回避ができて、ただあの左下 の移動ゲージがなくなるとそれができなくなっちゃうので、あのこの時はあのすごい長いコンボを食らってしまうと。かっけー、ケリー倒すっておしゃれだな。はい、はい、すごいな、この港区みたいな。あの東京ワンピースタワーがそこにあるんで、そのつながりなんですね。竜騎衆とは違うみたいだけど。え、何を言っている。この試練、手加減はせんぞ。え、結構このキャラクターによってコメントも変わってくる、ね、コメントが変わります。あ、紫龍だから今ダイは。そうそうですね。あ、これ面白いですね。紫龍を竜の騎士だと思って。ダイのボケじゃないんですね。はい、ダイは真面目なんだ。あ、なんか、はい、あんな小ボケかばさないですか。え、平井さんはどっち。平井さんがシリュウ。シリュウ中島さんがダイで、ダイの技がですね、はい、見たい、ちょっとダイの技見たいなって。あ、ちょっと、ちょっと見えやすいところに、見えやすいところにちょっと見えさせてください。はい、ダイはですね、はい、おー、出たアバンストラッシュアローと、はい、もうはだけてる。いいなぁ、アマンストラッシュブレイクがいいなぁ。まあ、各キャラクターにあの個性があるんですけど、はい、ダイはあのアバンストラッシュアローが当たる瞬間にアバンストラッシュブレイクを入れると、はい、アバンストラッシュクロスになる。あー、なるほどね。で、あとは前回のドラゴニックオーラで、はい、強化される。俺もドラゴンやね。
他の、あの、やっぱり、おおおって言った時第あのやはり第一山とか大破山っていうのは通常 の、 あの派生のコンボの方に組み込まれてます。あ、そうなんですか。で、技名言うんですか。はい、ちゃんと大事火炎第一山とか初期の技もいいですか。はい、めっちゃオーラ焚いてるこれコスモめっちゃ食べてますね。できれば戦いたくないじゃあやめましょう。シリュウの技を出しますか。ロザン優勝。あ、ロザン優勝。ほら、ないと思う。隙あり。お、隙あり。え、ここに、ロードクロス。すげえ、ああ。ゴールドクロスになります。ゴールドクロスの。いや、めっちゃかっこいい。ゴールドクロスのまま戦える。最大の王妃。ロザン、昇竜波。ぶっとしゃー。ゴールドクロスも割れるんですかね。ゴールドクロスは割れない。さすが。さすがゴールドクロス。でもこれはちょっと、あんなの少年を。ダイは、あの、覚醒するとですね。はい。あ、さっきスライドになったやつ。スライドになった。だって。この形態になって、もちろん、この必殺技は、やべえ。あー、やべえ出たー。東京の主人公といえば、ガッツリです。他のキャラも知ってる。知ってるかな。お、え、あ、今のは師匠です。アシスト。アシスト攻撃の師匠です。師匠強い。あの、エルニです。エルニ。エルニ強要する。これ師匠です。師匠かっこいいな。でも獅子王の技は割とこうかなり個性的な技だ。獅子王攻撃食らったら包帯やってる。うーん、包帯はあるんです。包帯はやめる。元々ケガさん。お、できた。あ、突き刺さってるトグロが。まさかのトグロと獅子王の共演も楽しめる。くらえ。こんな感じです。おー、まあ、今回あのエフェクトもかなりリアルに作ってる。こういう炎とかもかなり。あ、なんか周りの靴とか燃えてましたね。はい。お、ここが面白いですね。これで決めるぞ。違う。あ、え、決めない。決める。え、今の量ですか。今、はい、距離が足りません。あ、距離か。あ、ライキリ。ライキリ。あとは、かかしはあのカウンターの技も今攻撃してください。あ、よしよし、もう一回お願いします。お、うまい。うわぁ、敵からのスイートやばいうような技がカウンターを。お、カグズチ。やべぇ、おえぇ、飛ぶな。じゃあちょっと、かかしも乗っておきてやった。なぜなら最後だ。おっ、これすごい。でっか。おお、また砂だった。出てこない。まあ砂もかなりリアルです。ちょっと砂が砂が防御ですか。これ防御です。そう、なんだこいつは。なんだこいつは。勝った時は許さねえ。これ食らってるじゃないですか。くそー、ラジがあかんわ。おろー。トグロ。トグロ強いな。後ろ。他のを取るの。あ、いきますよ。今回あのかなりあのライトの影響を受けているので、結構ステージによってはちょっと暗いステージがあったりとか、あの、まあ、明るいステージだと大丈夫なんですけど、はい、そういったところでちょっと色味もあのステージによって変わったりみたいなところが見どころかな。
なぬ。おお。違うなら。おら。え？避けたいか。あ、しだ。しだですね。結構こう。トグロはダイナミックな。はい。あ、ちょっとフルパワーつけたいですね。お。うわぁこれは怖っ、これはもう負けますよ、ね、怖いな。ガーラはバイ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 、あ、受けてる受けてる、まだ耐えてる、トグロ耐えてる、トグロ耐えれるか、トグロ、おーい、でトグロ、トグロはあのズボンが破けるんです、あとあの実はグラサンが取れる、お、綺麗だね、さっき出てましたね、うん、お、あ、やべえ、あのトグロがかかる、さあどうぞ、おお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 あ、最後トグロに、あうわうわ、あちょっといった、ちょっと残った、なに、ミリ、ミリ残った、ミリ、ミリ残ってます、これをよけた、あー入ったガストラッシュ、うわみんなのおかげで助かったよ、はい、すごい、え、あ、これこれあのなんか喋る、誰ですかこれは頑張って見せようと思って作ったんですけど、それだけギャグみたいなやついますよ、大丈夫ですか、あのやつ、ギャグのやつだ、ギャグの世界のやつがいるって、ちょっと目元とかは割と頑張ってみたんですけど、正面かあの正面か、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 若干二日酔いの感じを出しながら、ちょっと待ってください、僕のイメージどんなイメージだろう、お酒飲みに行くことは多いですけど、あと帽子とあとコートですね、コートは、あ、コートね、コートはあの社会風にとってはヌルティのコート、海賊王コートで、かっけえ、え、声、声はあの僕が結構選んだ、かっこいい方がいいかな、おー、しかし弱い、なにこれこんな弱そうなのに、ダリパイ先生ダリパイ先生の北斗百ですね、いや、油断しました、ロザン昇竜来いよ、来いよ、ロザン昇竜、これは絶対負け、うわロザン昇竜、こんな顔なのに自分のキャラ、自分のキャラ、カッカの技もセルは負けないよ、やかましい、セルは負けない、トグロ、声、声は若いんですね、はい、アバターの声ってあるんですね、アバターの声はあの何パターンか選ぶ方があるんで、まあ、今回どっちかっていうとあの、まあ、かっこいい、まあ、バトルのキャラクターとか、まあ、かっこよさのグラフィックだったりするので、うん、はいはい、結構そのかっこいい、かっこいいキャラの方を用意します、この顔でやめて、この漫画読みたいって言う人いますけど、よくわからないまま終わりそうだけど、でセル、セルもあのちょっとこうダメージ食らうと今回モデルがあの変わるんですけど、ちょっと頭壊った、片っぽがちょっとあの、あ、羽も、このコスプレイヤーに攻撃を食らわすことができるかな、うわセルとやらお前の技を出してみろ、すぐ楽にしてやる、すぐ楽にしてやる、あっ危ない、ダリパイ先生危ない、うおお、あえ意外できてる、太陽系破壊カメハメハ、すごい
セルを、セルをこんな出れるの、ちょっとやばい、まだフリーザか、やばい、ちょっとコスプレイヤーを舐めるなよ、ダボン。逃げろ逃げろ逃げれない、もう逃げれないよ、いや、遠っ逃げてる逃げてる、お前待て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 、無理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 、うわぁ早い早い、うわぁ、お前芸人やろ、いや違う、グレーですよ、グレーの、グレーの芸人やろお前、顔を見せない、あえて名前言わんけど、そう、逃げるか、セル早い、あ、先生、フリーザか、よっしゃ、ロジャー昇竜派、すごいな、かっこいいですね、あ、尻尾切れるんや、そうですね、フリーザボロボロになります、ね、今をここまでだ、やばい、貴様の米にしてやる、やばい、まだまだまだ、平井さん、ぜひ三角ボタン長押しの後、四角ボタン長押ししていただきます。まだまだ近づいて、三角ボタン長押しからの、そう、ちょこまかと、プロデューサーの意思を届ける、あ、はい、あ、死んじゃう死んじゃう、これ出す前に死んじゃう、あ、全然惜しかった、で、ちょっと見ましょう見ましょう、三角ボタンのボタンを長押ししていただいて、その後は四角ボタン長押し、で、この後に三角長押し、四角長押し、これは四角長押し、あ、これは今回ステージ一つじゃないですか、こんなに大迷惑、あ、なんて、あ、そうですね、ビビリオンだから、はい、もう一回いけるんで、ぜひ戻ってくる、大丈夫か、もう一回この四角、また三角長押しの四角、こっちだ、そりゃ、あ、違う、プロデューサーのブーン、おい、これがプロデューサーのブーン、あー、やっとしたか、あ、まだ見せた、あれ、プロデューサーのブーン、おい、わーこらーもう、やーくそー、狙われてた、あ、エフェルトですか、そうですね、あれはエフェルトです、おお、すごい、あ、そう、もう一回、えっ、上に行くの、今度は上に行きます、予想外、はい、嘘、そっか、死ぬこれかわいい、これで、上空に12球があるので、うわ、はい、で、さらに言うともう一回やります、えっ、もう一回、もう一回やってみて、俺で行く、おっ、この野郎、もうもうもう、はい、早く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 じゃないわ、おお、すげえ、これさっきのコスプレイヤー強え、おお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 、あ、戻ってくるんですよ、はい、で、さっきの場所もちょっと変わってるんで、岩とかが転がってたりします、あ、確かに、あ、破片か、破片が出てきた、そうですよ、それお、よけてた、あ、だい、おー、じゃあもうここからはもう本気のバトル、ダメ、本気バトルを、しかしバリューを放せる、これはあれだ、行かせてもらおう、やべえ、技を、しますよ、おお、
リーズ余裕だ。おお、あれはちょっと、そうそれ、あやばいやばいやばい、おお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 やばい、あー、決まったか、決まったか、うおーい、主人公よ。